各バッターが対戦していって宮本さん、はい、ベンチの中でこういう組み立てだったこういうボールが来たという話はすると思うんですが、はい、まあ、本当両サイド投げ分けのピッチャーなので、ええ、どっちを狙うかっていうふうなを明確にした方が攻略はしやすいとは思うんですよね。それはバッター一人一人がですか、それともチームとして、チーム全体として、まあ、クリーンアップは別にして、ええ、まあ、脇を固める選手とかっていうのは、はい、こっちを捨てて、例えばインコースを捨ててそこに狙うとか、例えば右バッターは多分僕はツーシームは絶対捨てた方がいいと思います。右は捨てる、インコースのストライクは仕方ないというぐらいの気持ちで、はい、外目の球を確実に、センターから右にというバッティングの方が、まあ、右バッター2人しかいないんですけど、そうですね、坂本ラミレスだけですね、1番4番なんでポイントゲッターなんで、そうですね、はい、それぐらいした方がいいかもしれないですね、はい、いい当たりだ、いいスイングスタメン起用に応えるホームランが出ました。イースインアップの豪快な一発が出ました。日本シリーズ通算4本目のホームランになります。あのロッテ時代の2005年以来4年ぶりの日本シリーズホームランが出ました。イースインアップ、さあジャイアンツの一発で1点を返しました。2対1です。何か山本浩二さん、はい、今日はこういう試合になるんでしょうか。この先どうなるかっていうのがね、はい、予想もつかないような展開になりそうですね、はい、6人左バッターがいるこのジャイアンツ打線がこの糸数に対して今イースインアップが一つ答えを出しましたが、そうですね、今外寄りの、まあ、ストレート